おはようございます。さあやってまいりました。神奈川県は横浜市港北区綱島ですね。タイガーセブン後ろ手に見えてますけれども、2日連続バンバガ 2days 2日目となってございます。入場がですね7人いました。で引かれた番号がなんと私2年ぶりぐらいの1番やりましたね。1番を引いた時にこそやはりこれ打つ前にバシッとオープニングを決めたいという気持ちでいつも常々やってるんでございますけれども、1番ですんでね、サラリーマン番長やってきますんでですね、昨日左から普通悪いいいという感じだったんで、まあプラったんでね。ただちょっとなんかモヤモヤね、予想設定を言うなればあって424なくて224みたいな感じなんで、今日は昨日と同じく左から攻めていきたいと思います。っていうのが、あの右端の台右隣に物語セカンドシーズンがあって、あれが音量大きくてね、すんげえ気になっちゃって集中できない節があるんですよ。やっぱ集中したいじゃないですか。隣に新機種で見たことない機種があったりするとすごい気になっちゃうじゃないですか。でそういう風な向け合い方してるのってあいつ見透かしてくるんで、番長っていう子は。なのでちょっと左端のサラリーマン番長からまた昨日と同じ感じで攻めていきたいなと。あればいいんですけどね、録画ね。昨日はちょっとない感じだったかな。どうかな。うん。強いて言えば最後打った台がそう。だまあとりあえず昨日帰ったのが4時なんで、僕が帰った後に6時間ぐらい営業時間があったんで、そこでボーナス履歴がどういう感じになってるのかっていうのをちょっと注目しながらね、朝選んでいきたいと思いますんで、よろしくお願いします。バンバガ 2days バンバガです。昔江東区の並び順のお店でこうやって待ってたらね、時間になったら常連の中国人がこことここの間に入ってきたんですよ。シュッて。で揉めたっていう、そういう思い出があります。一番で並んでてさ、もうないから言うけど、そのお店もないんで、あのね、門中の南っていうお店、あれはびっくりしたよね。並び順だからさ、こうやって俺待ってたんだよ。まあここまで露骨じゃない、これぐらいで待ってたのよ。だからここに入ってきて、えっつったら、なんかハラハラサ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 ラとか言われて、いや並びだよって言ったら、ハラハラって言ったら仲間がわーっと集まってきて、で結果若干揉めて、でも入場の時間になっちゃって、でその人たちどこ行くのかなと思ったら全員パチンコ行ったんですよ。ね、そんな話、今日一番なんでね。いや一番テンション上がるね。7人中であろうと一番はテンション上がる、うん、一番はやっぱ気分がいい。はい、来ましたよ。もうよし、一番ですんでね、一番です。こう昨日ね、角が出てたの。この AO とかすげえ、ほら40回ついてる。ここからね、左端で俺が打つ、まあこれがね、俺確か15回で、あ俺帰ってから動いてないね。昨日これあって4みたいな感じ。4っていう話をしてましたよ、俺が。常連が、あ最後に打った人だ。よし、あやっぱこれ4って言ってたんだって、常連が。でやっぱ424の予想だな、あってな。見ていきましょう、昨日。これも全部最初から僕です。レア解除して動かず、ただ二王門は、僕が見てるところで6の2まで入ってたので、4回まで青7が出て、ここの8番まで俺が打ってたんだよね。でその後もモード動いてなくて、まあ、最後モード動いたのかな。でベルは最終僕が打ってたところでは28分の1だったんですよ。メニューを選択してね。
で別に引き戻しがあったわけでもなく、まあとりあえず左から攻めていきたいと思います。とりあえずまあ最高設定4かなっていうところで、ちょっとある程度目標設定を低めにして、あの向き合っていきたいと思いますね。これだけどこれが上げてたらなんだ、うん、まあいいや、とりあえずこれから行こう。まあ、ただね6回やって1回天国行ってるか行ってないかな感じだからね、この場合。はい、最初の共通ベル。昨日は、まあ、2回前を見てもらえば分かると思いますけれども、最初のベルがオスベルだったんですよね、この台。チャンスっす。ベンとジャクシェリーともに降格以降の具合が非常によく、で偶数だねなんていう、これ要はこの挙動がやたら出てたんです。はい、いやしかし2日連続でサラリーマンパンチを打つのは2020年初めてでございますね。はい、非常に幸せでございます。はい、100ゲーム回してベルが2回。いやほぼほぼ変わんねえな昨日とな。はい、101ゲーム。真ん中か、こうやってね空いてると普段空いてないのよサラリーマン番長俺いる時に。こうやって開かれてると逆にさ気になっちゃうよ。そろそろ4秒の時期だね。はい、オスベル137ゲーム。昨日は非常に、オスベル2王門の食いつきが良かったです。この台が僕が打ってた段階で4の2、でその後2回すかしてたんで、6の2で、一番右足の台は2の2で入ってたのね。驚き入ります。ただいずれもベルのね出現率がよろしくなくてですね、この台が一番良かったんですよ昨日は。28分の1。はい、オスベルから12ゲーム目。149、これ微妙なラインだね。すでにオスベルからの仁王門前兆フェイク、ああ大丈夫だね、が終わってましたね。仁王門、あ、これワンチャンありますね、ワンチャンありますね。脱げばここで当たる可能性もある。脱がないな。よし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 。こちらをご覧ください。 OK、 おっともう一回を滑る。最近ね500分の1を滑るいいっすね私ね。なんかそういうなんか短期的なことお前言ってんじゃねえよっていう声が聞こえてきそうです。ただそれぐらいさ、オスベルって大事じゃん、いただきの入り口なわけだから。チャンス目引いてから最初の対決が強対決というか強い対決だったんで、これでつけばだいぶ熱い。内部的にリプレイじゃないと思うんだけど、あ、大丈夫、多分これね当たってる可能性が俺の中で今 64% ぐらいある。
発展するな。あーだめだ、ゲーム数的には外れてもおかしくない。逃がさないっす。ダメ、次が31ゲーム。あーワンダメかもしんない。脱いでたら当たったって言えんだけどね。これですよ。まあまあ強かったよ。で今おスベルの煽りね、熱い。はい、ピョーチェリーからの弁当。ピョーチェリー解除してた場合は、まあ、この2王門の前兆中にボーナス告知されます。で10ゲーム目。うわマジか。うわきちい。オスベル2の0。ただ前向きに行くならゲーム数がただいま199ゲームってことですよね。もし雫が本物降格ならっていう話。私は清水さん、営業部の新人教育係よ。おう、オッケーオッケー、ここだな。弁当を引けば超高中 10% で解除しますんだよね。しばらく様子を見ましょう。ここから全長スタートした可能性があります。はい、ああ違う。はい、順調スタートしました。確実に。準備はいい？いいよ。こちらをご覧ください。ジャックチェリーは 30% で解除。白。あーかーん。140ゲームでベルが6回、40分の1。ちょっときついね。昨日同様追うに足りない感じ。本当に感じじゃなくて追うに足りてない。全く。いやちょっと真ん中に移動すか。もうすでにもうないもんな。オスベル2の0だもんな。ちょっと移動しますね。ここ移動のタイミングなんで。240ゲームでベルが6回、40分の1で勝てて加えてオスベル2回引いて2王門入らず、あーちょっと要素的にとても弱いので真ん中の台まだ1ゲーム回されてないんでこの台移動します。ベル落ちてます。あ、マジか。昨日最後に僕が打ってた台はなんと240ゲームで11回落ちてるって。俺この台その半分だからね。マジか。あ、これはちょっと今日はきついかもな。ここが4番が B だったんだよね。で天国飛んで猛犬襲で天国がループして、でその後はもう全然ダメだよね。メニュー選択してん
メニューを選択してね。はい、参ります。はい、はい、47。これちょっと珍しい、47ゲームから全勝っていうのはちょっと珍しいね。うん、これちょっと珍しいね、だいぶ珍しい。可能性があるとしたらこの台、あー、ただいまの時間が9時30分、文字通り朝礼でございます。ちょっと、あ、寄って寄っといて。ありがとうございました。それでは皆様、引き続き業務に励んでください。やりました。打ち始め52ゲーム、このデベセクシー投資11本。サンキュー。待ってりゃまた会えると思ってます。いや、やってみるもんだろう。そうだろう。ああ、これで満足するお前さんじゃねえんだろ。この先へ進むお前さんの選別が俺のとっておきをくれてやるよ。準備はいいか。男の魂燃やしてやるぜ。はい、届くかな、届くか。あは、ヤフー。セクシーボーン、セクシーボーン。そして、未だは共通ベルは1回っていう。やりましたからの2ゲーム連続。Thank you.
さあ跳板の後は天国一方確定でございます。あわよくば2パー6パーの絶頂、ダメでもシックスカウンター昇格での絶頂というところを狙っていきたいです。はい、17ゲーム目からステージ1個何も引いてないんで、これは天国モードにいるからこその17ゲームからのマップレベル3以上と。左悪いよ。お、なんだ驚きフリーズかな。あー珍しい。あー行くわ。はい、22ゲーム。いいぞ、喋ってもらってもいいぞ。珍しくレディーファーストではなく轟き、それも跳板だったから。しかしながらベルは2回これちょっとまあまあもう やるしかないよ、やるしかない。これ多分右端が当たる昨日が424であれば今日は226だね、うん、それで平均設定一緒だもん。熱いね。よし白フラ来た。さすが2回目は2回目はね40、やっふー、あっひゃっふー、カップダイナマイトなんでお前赤なんだお前、そこ白やっとけってしてます。まあ、ちょっと揃いたがらない子だね。お、緑まで行ったよ。40、60間での緑はダイナマイトですよ。もうどんどん反応させてね、こう盛り上がっていきましょうね、お前ちょいけずだね、いけずだね。おっと中さん、これじゃあもうこれ40-60巻のもう赤はねあれだよ。やりました新之助、多分バンバカ史上初めての稲妻オーラなあ。お前ら何度でも言うかんな、打ってみるもんなんだよマンチョってやつは。愛してます。まだあるよ、チャンス目が生きてるはず。あー死んでんだ、1個しか当たってねえ。まあこれだって100ゲーム感想だもんね、ちょっと待って。あーあー大丈夫、これ大丈夫、絶対100いくから。
からなさえ、ちょっと待って、なことないよね。さすがにそれはない、さすがにそれはない。今しれっと消化してましたけれども、この70ゲームから100ゲームの間のトモロキがまとうオーラ、これすごい大事。まあ新之助調べ、僕の経験則では100ゲーム完走で3分の1長板引いてる時ほどオーラの色が変化しやすい、緑のオーラまでいったら100ゲームまでにね、過去3の3ぐらいで、いやもうちょっといってるな、5の5ぐらいかな。まああ、もう大丈夫、もうこれで多分大丈夫だと思います。これ止めずにアローでレバー行きたいと思います。お前こそ男の中に行くよ。100ゲーム完走したよな、ね、くそー、調子乗ったー。ごめん、もう一回やり直すわ、最初から。稲妻オーラ、俺過去3回やって3の3でぬるっとしてんだけどさ、でも隣で稲妻オーラまで行ってぬるっとしない人も何回か見てるからさ、それになったか。ゲーム数189ゲームで、セット数は潜ってあるんで、一回いただきランプ消えた後に出てくるんで、長板引いた時は、長板じゃない、100ゲーム完走した場合は、100ゲーム完走の時はどっちかな、出てくるかな、最後の50、まあどっちか、一回ランプ消えてから50出てくるか、そのまま出てくるかのどっちか。長板引いた時は大体ランプ消えてからもう一回出てくる、セット数みたいな。ゲームチャンス目欲しいね。で今320ゲームでベルが11回、まあどっちかって言ったらまあ普通よりちょっと悪いぐらい上がっては来たから。もう 25% なんだけど、定格中ポイント溜まった時の上乗せの振り分けは 25% なんですけど、そこが強いと意外と伸びますよね、出玉が。今日はちょっと弁当でまあまあなゲーム数乗せたいよね。今日は弁当で一度も乗んなかったんで、言うてもいただきラッシュ1000ゲーム近くは昨日消化してますんでね。そうすると弁当10回でしょ、1000ゲーム消化したとしたら弁当の出現率が100分の1で、1000分の100はつまり10回ぐらいは弁当を引いてたにもかかわらず、弁当の 10% での上乗せっていうのを引いてないですから、ちょっと今日は気持ちよく乗せたいところ。これね、起きた、今言ってた通りになった。しかしながら、100ゲーム以上乗っかってる時とか OK ベイビーってここは赤く光るんで、
最高のサプライズは左リールで中段にバーが止まっちゃうことだよね。30ゲームだからな。